はですね、初めて来る、キャンプ場でソロキャンプをしたいと思います。こちらはですね、ちょっと秘密の場所なので、場所はちょっと教えることはできないですけど、今夜一晩、管理人さんの計らいもあってですね、泊めていただくことになりました。ありがとうございます。それではちょっと今からいっぱい飲んでいきたいと思います。乾杯。うまい。最高っすね。頑張って歩いてきた甲斐がありました。今日のテントは7900円のツールームテントですね。超快適なテントです。全室広々ですね。薪もですね、自由に使ってくださいということなので、遠慮なく使わせていただきます。ありがとうございます。この間ですね、ファイヤースターターで火つけようとしたんですけど、思い切り失敗したんで、もう一回ちょっとリベンジしたいと思います。この間そのままでね、着火して失敗したんですね。こうほぐさないといけないんです、少しワセリンテンダーをほぐして、あ、来ました。おー、来ましたね。こんばんは。今時間が夜の8時で、気温が、10度。結構冷え込みましたね。今日の夕食は
まずちょっと柏おにぎりをいただきたいと思います。柏おにぎりを4つ。夕食のメインディッシュはこのちゃんこ鍋です。それではコラーゲンたっぷりちゃんこ鍋いただきます。うまい。あったまる。お鍋は温まるな。チカッパうまかですね。チカッパうまか。熱。うめえ。締めのうどん最高。
あったまる。ああうまかった。ああ最高、完食しました。ごちそうさまでした。長らくお待たせいたしました。テントプレゼントの、当選発表したいと思います。当選された方はチョコパイさんです。チョコパイさんはですね、新しい趣味としてキャンプを始めようと思っている新社会人さんです。少しずつですね、道具を集めていらっしゃる方だそうです。このテントを使って、ぜひソロキャンプデビューしてください。今回ですね、たくさんのご応募ありがとうございます。そして、結果が遅くなって申し訳ありません。まあまたいつかですね、プレゼント企画したいと思いますので、今回落選された方、またリベンジされてください。今回ご応募皆さんありがとうございました。全然結露してない。優秀な膜ですね、このテントは。毎回恒例お絵描きタイムに入りたいと思います。ちょっと雑ですけどできました。7900円のテントとユウカズロウ、そして新しいキャンプ場へ。どうでしょう。毎度恒例我が家の紹介をしたいと思います。これですね、
コンパクトになるテーブル、チェア、そして寝室はこんな感じです。非常に快適でした。ぐっすり眠れましたね。もう荷物も余裕で置けるし、コンパクトになるし、最高のテントです。でやっぱですね、若干背中に冷気は感じてましたけど、まあ、そこまでなかったですね。最低気温は10度までしか下がらなかったんで、さあ名残惜しいですけど片付けていきましょうかね。撤収完了ですね。いや楽しかったです。こちらを利用させていただいた管理人さん、ありがとうございます。楽しいソロキャンプになりました。お絵かきもできたし、で皆さん待ちに待ったテントプレゼント発表もできたし、お酒も美味しかったし、これからまた歩いてバスと電車で帰りたいと思います。テントのご質問なんかありましたら気軽にご相談ください。このテントアドバイザーがですね、市民になってお答えします。でよかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。今後の励みになります。それではご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。キャンプ行こう、テント積んでキャンプ行こう。